月姫父正門の恨みをば原さんがための宮代参り恨み原さんがための宮代からは相馬の小次郎平の正門が娘さつき姫と申す者にて候。時は天行3年かの忌まわしき天行の乱において我らが一族平の貞盛また俵の東太后と藤原の秀里のため父正門はあえなき最後を遂げたりあら無念なことにて候悔しきことにて候。その恨み原さんともえども水かれ女性の見なればあだを打つすべもなくよって日頃より信心いたすあれなる貴船の宮代に三七21日の参籠なし指より数えてみるなればちょうど今宵が満願なりさればこれよりも貴船の宮代へと身を急ぎ身辺新たかなる妖術を小村場やと思うなり。
正門の恨みを晴らしてくれん。あればなんじら我に従い参られよ。あそこまってそう都において陰陽の学を司る親の中将光国又山城の三成と申す者にて候。しからばこの度下総の国は相馬の城に平将門が娘さつき姫なる者船の神より身辺不思議なる妖術を授かりなお滝夜叉姫と改め諸々方々に悪事を働くこと数知れずよってこれを成敗せよとの勅命なれば
これよりわしも佐の国は相馬の城を指し曽我場やぞと思うなり。はい。林も佐の国にも着いたと覚えて候。されば相馬の城を指し曽我場宿とは思うなり。
るか。暗示かなる妖術を使えども、我らにも妙の霊術あり。ナッチの妖術をちやぶら。へい。お前さ。やいかにも。されば人たちがいい。かそう
さ